はい。クズです。写真下手なクズです。ミスターミラレスです。チャンネル登録していただいている方、本当にありがとうございます。本当にありがとうございます。で、今回サムネイルクリックして、また時々クリックしてご視聴していただいている方、本当にありがとうございます。それですね、今日はですね、写真編でV2 リーグ女子バレーマイクロフォーサーズで体育館での写真撮影ナンバー67です。11月7日日曜日、先週4、5日前ぐらいですけどね、2、3日前ですか。広島のですね、猫田記念体育館で V2 リーグの女子バレー行ってきたんですけどね、群馬銀行グリーンウィングスですかね。バーサスフォレストリーブス熊本ですか。の試合をちょっと見よった時にですね、まず一つちょっと思ったのがね、結論としてまず一つ言わせてください。結論いっぱいあるんだけど、結論二つ三つあるうちの一つ言わせてください。インターネットで、たまたまこれ群馬銀行グリーンウィングスのちょっとメンバーの方のちょっと写真を見てたんですけど、見てたら正直、どう言ったらいいですかね。その時は何とも思わなかったんですよね。インターネットの写真見た感じでは。ただやっぱり現物、ちょっと失礼な言い方なんだけど、現物目で、写真じゃなくて、目で見ると、やっぱ綺麗な方がおるんですよね、綺麗な方いうか、自分のちょっと写真撮りたいな、いう方がおるんですよ。で、何が言いたいかのはね、よく、例えば卒業アルバムなんかで写真見たときに、あんまり、いつもはね、クラスで、綺麗じゃな、可愛い子じゃなって思っとる子が、卒業アルバム見たときに、あれなんか写真の写りが、ちょっと違うんじゃけど、なんかあるじゃないですか、そういう。もしくは見合い写真とかもそうなんだけど、見合い写真見たときに、なんか違うんじゃけど、実際会うたら、すごい自分の写真の人とは違う人だったいう、なんかありますよね。ああいう感じで、ちょっと実際試合見たら、ちょっと違うなって思った子がおって、ちょっと写真今回撮りました。一応ですね、群馬グリーンウィングスの、16番のね、安福若菜さんですかね。安福若菜選手。ちょっと選手ばっかりちょっと写真撮ったんですけど、今回。それは他の選手も撮ったんじゃけど、とりあえず選手を撮って、インターネットで出とるチーム案内の写真とはちょっと、現物は全然違うんじゃなあいう感じでね、ちょっと思ったんですけど、どう言ったらいいかね、インターネットの写真のあんまり当てにならんなあ、自分で見たらやっぱり違うんだなあということでね。で、皆さんもいろいろ試合なんか、どんどん見に行っちゃったらいい思いますよ。行って、現物とインターネットの分は違うからね、やっぱり。でね、今回ね、ちょっと、私これ前も言ったけど、岡山市ガルズの T シャツ着とるんだけど、広島オイラーズ、もしくは群馬銀行のね、グリーンウィングスとか、フォレストリーブスの熊本なんかの T シャツとか売っとるんかな思って受付の方で聞いたら、いや、もう売ってない言うて、そんなのはない言われたんで、残念じゃな思ったんだけど、それでね、あのー結論は今さっき写真、インターネットの写真と現物は違ういうことで。で、さっき言った今回、群馬銀行グリーンウィングスの安福、若菜さんの写真ばかりちょっと撮りましたね。後で出しますんでね。でね、結論。
これ本人がダメとかそういうんじゃなくて、写真がうまく撮れんかった、全く写真がうまく撮れんかったいうことです。ダメですよ、ちょっと。これね、ちょっと、そうそう、言うとこう思うんですけどね、今回ナンバー67いうことは、もうすでに67回やっとるわけなんだけど、過去にね、同じような内容で写真撮ったりしとると思うんですよ、いろんな。そういうのもあったりすると思うんです。で、これから先もあると思うんです。で、そういう時に、あら、前回、例えば今回67なんですけど、前回30何番で、丸ペケ三角の話しとったんだけど、今回三角ペケ四角の話で内容が違うじゃないかと、なんでいう、ことが起きると思うんですよね。で、そうなった時に、話が全然違ったとしても、できれば、最新の、ナンバーの大きい、最新のよね、最新の方が正しいと思ってください。やっぱりね、写真撮っていきおったら、その時はそう思うとったんだけど、1年前とか半年前はそう思うて撮っとったんだけど、今回撮ったら、あら、ちょっと違うな、いうことが起きたりするんですよね。で、そうなると、どんどん前回言ったことと話が違ういうことも出てくると思うんですよね。これから先も。すでに今も出てるし、出てくるし。だからそうなると、今言おることを、あとは、いうのが最新だと思ってください。それでですね、今回ね、正直この全くダメいうのはね、写真が、このマイクロフォーサーズはやっぱ暗いとこちょっと苦手じゃねえでつくづく思うとです。前はね、少々ええよいう話もしとったんだけど、で、また話が違うじゃないかなる思うんですけど、やっぱりね、ちょっと暗いとこは苦手じゃねえってつくづく思いました。これがね、私、今回ね、皆さん何人か猫叩きは今回行かれましたかね。私行った時にすぐ天井を見たんですけどね。数は数えてないですけど、20個ぐらいも、水銀灯みたいなのがあるじゃないですか。2つほど切れとったんですよ、もう。それもバラバラに、規則正しく2箇所切っとる言うんじゃなくて、スイッチをオフしとる言うんじゃなくて、アンバランスに切れとるんです、2箇所。その他は全部ついてると。何十個も。だから、整備不良よね。で、一応試合が終わった後に、別に文句じゃないよ。文句じゃなくて責任者の人には言ったんだけどね。切れとるよ、って。で、切れとる系、今度つけとった方がいいんじゃないんですかってから、一応、言うて、すいません、って言うたけ。やっぱり、試合なんじゃけね、そういうのはつけとってほしいなぁ思ってね。特にフルサイズのいいカメラの人はいいかもしれんけど、私らみたいにマイクロフォーサーズで、暗いとこ苦手なもんにはね、2個が大事だなぁ思ってね。大したことないんですけどね。で、それとね、あとやっぱり20何個ぐらいか、ちょっと数数えてないですけど、あるとね、やっぱり2、3個、色おかしいのがあるんですよね。もうそろそろ切れるんじゃないんかな、いうような色の。同じ色じゃないんよね。で、そんな感じもあったりとか。今回完全切れても2個ありましたんで。別に文句じゃなくて、普通にお話だけはしてたんだけどね。で、それでね、そうそう、要するにね、私このマイクロフォーサーズ、これね、今まで撮ってきてね、特に私イベント行ったりするんですよ。最近、教えてもらってね、ちょっと前に。どう言ったらいいですか、ファッションショーみたいなのとか、あと、地下アイドルの、暗いステージですよね、暗い。明らかにね、ああいう地下アイドルさんがおるところのステージとか、ファッションショーのステージとかの方が、バレエの体育館よりは暗いんです、あっちの方が。あっちの方が暗いんで、でもあっちの方だったら意外と
結構このマイクロフォーサーズでも結構簡単に撮れるんです。で、まあなぜかいうのは結局被写体の部分のとこがちょっと違うんじゃなと思ってね。バレエはもう全体的になんとなく薄暗いんですよね。なんとなく。で、さっき言った地下アイドルとか、あとファッションショーとか、ああいうステージなんかは、全体は暗いんじゃけど、ものすごいもう体育館どころの話じゃないですよ。もう暗いんじゃけど、被写体のところは、バレエの選手よりは明るいんよね。いうことでね、要するに、ああいう暗いとこは撮れるんです。で、夕方に、どっかのステージであって、そこのステージにアイドルユニットさんらがおる分も、暗いんじゃけど、そこはまあある程度明るいんで撮れるんですよね。だけど、バレエとかの、なるとね、なんとなく暗いんですよ、部屋が。カーテン開けてくれ、猫た、記念体育館ずっと見よったんだけど、カーテンがあるんですよね。で、カーテン全部閉めに行っとんだけど、休憩見た時にカーテンに3箇所、空気の入れ替えだけ取ったんだけど、あの時に明るくなるんです。で、まあ、カーテン開けたら明るいんだけどね、カーテン閉めてるけど、どうしても暗いんですよね、どう言ったらいいですか。とにかくね、あと問題は、今回トリオってつくづく分かったんだけど、バレエはやっぱり難しい。バレエ取ってる人上手いと思いますわ。つくづく上手いんやな、思ってね。なんですかね、浜里カメラさんですかね。なんか、あちらの方がマイクロフォーサーズとフルサイズと両方持っとられとって、パナソニックの分解ね。分のルミックスか。マイクロフォーサーズので撮ったりしとるのも綺麗なのね、なんかね。まあ、うまいんね、あれね、撮影が。うまいんじゃろうし、まあカメラも、ルミックスの方がいいんかもしれんね、このオリンパスの分よりね。まあちょっとそこはわからんよ、どうか。で、まあ、とにかく綺麗に撮られてるね、うまいんよ。うまいしカメラもいいんだろ。今回ね、つくづく思うたんがね、さっきも言うけど、地下アイドルとか、もしくは私、どういうのかね、水着撮影会みたいなのとか、あと、普通のファッションモデル撮影会とかに時々行くんじゃけど、室内の場合はね、あまり動かん、要するに動かないじゃないですか、そんなに。要はポートレート。ポートレートの室外はもう簡単ですよ、これ。もう楽勝に取れるポートレートの室外は。野外はね。で、スポーツの野外も簡単に取れます。場所次第で。結局何が言いたいかな、明るいからね、室外は。スポーツでも。だけど、室内の話になると、さっき言ったイベントとか、地下アイドルとかそういうアイドルユニット取ったりする分とか、ポートレート、水着ショーとか、あと、普通の、モデルショーのモデルさんとか撮る分は、室内は動きが遅いんですよ。もしくは立っとるだけ、ポートレートと一緒。ポートレートって立っとるだけじゃないですか。もしくは、動いたとしてもスピードがそんなに速くないじゃないですか。それなら暗くても、シャッタースピードをそんなに上げなくていいんで、いうことは ISO もそこまで上げなくていいし、手ブレしないんで、全然問題なく撮れるんだけど、バレエはね、ちょっとまたね、室内でも動くんが早いんですよね、やっぱり。よく見て早いわ。今回ね、意外と私ずーっと見とったんですけどね、動きが結構極端にやっぱ早いですわ、バレエは。4、5メーター、3、4メーターの動きがね、どこに動くかもちょっとわからんし、予測もつかんし、よく今回もね、ちょっと見よったんだけど、動きが早い。早いんでね、シャッタースピードやっぱ上げとかんと、止まっとるときはシャッタースピード落としてすぐ撮りゃいいんじゃけど、急に動くかもしれないけど、ちょっとシャッタースピード上げとかなきゃいけんじゃないですか。で、そうなりよったらね、
シャッタースピード上げることは ISO 上がってくる、上げんといけんのんで、で、そうなると、ノイズがもうノイズになってね、ダメじゃね、全くダメ。今回これ全くダメ、この、要するに暗いシャッタースピード速くする、露出ゼロに近づけも対応が上がる。もう全くダメ。つくづく今回思ったんだけど、バレエは難しいですわ。でね、ちょっとバレエだけのために私もね、フルサイズの、高感度のね、イーブンを買ういうのもね、ちょっともったいないなぁ思ってね、他のスポーツも全部撮影できるんじゃったらね、買うてもいいんじゃけど、バレエの、ためだけだったらちょっともったいないなぁ思ってね、例えば今体操とか撮影できんじゃないですか。体操だとか、フィギュアスケートとか、ね、ああいうの撮影できんし、もうできるとバレエぐらいでしょ。で、そうなるとそれだけのために、フルサイズのカメラ買うのもどうかな思ってね。で、フルサイズでもキャノンの RP とか、R かいね。あれだったら、連写があんまりできんのかいね。ちょっとここがよくわからんんだけど、どうしても連写のできる分欲しいじゃないですか。で、そうなると、ちょっと、ちょっとね、思ってね、バレエのためだけになるからね。でさっきバレエ以外の室内スポーツも全部撮影許可が出るんじゃったらこうてもいいんだけどね。で、これもね、結構便利なんでね、僕バレエ以外、要するにさっき言う地下アイドルとか、あとポートレートの室内の暗いとことかでも、これシャッタースピードを落とせるんで、落として手持ちで、撮れるんで、そうなると ISO を上げなくても大丈夫なんで、せいぜい上げても1600以内ぐらいなんで、そうなると全然問題ないんだけど、バレエとなるとね、ちょっとね、シャッタースピードちょっとじゃあ、あれじゃけもう3000何歩とか、下手したら6000何歩とかになるよったけ、もう3200とかが結構なったりするんでね、ノイズがね、いう感じでね。そのうちソフトが、ええのが出てくるとは思うんだけどね、ソフトで修正できるんかね、なんか。だから、そんな感じで、どうかないのもあるんだけど、今、バレエがメインじゃないから、とりあえずはこれでいいかなとは思うとんだけど、バレエメインにするんじゃったら、ちょっと買い替えにはいけんかな、いう気もするんですけどね。ちょっともうちょっと通り慣れてみようかな、思って。ちょっとね、体育館によっても全然違うんよね。今回思ったんだけど、猫田記念体育館広島の暗いんですよ、もうすごい。暗いけISO3200 以上上げていかないといけないような感じになってきて、もう6400とかね、もうノイズだらけですよ。それがね、意外と、この間、笠岡体育館は、そうでもなかったんよね。体育館によってちょっと違うなと思ってね。そういうのもあるんかな、ああいうのもあるし。体育館にちょっと違いますね、なんとなく明るさが。とにかくマイクロフォーサーズの弱点はつくづく、やっぱ暗いところには弱いね、今回、改めて思ったけど。それは、スポーツみたいに動きが速い場合の話ですよ。くどいけど、いくら暗くても、シャッタースピード遅くできると、できるポートレートとか、あとファッションショーぐらいのレベルのシャッタースピードとか、ステージでアイドルユニットが歌っとるぐらいのレベルで、ある程度明るさが暗いんじゃけど、部屋は暗いんじゃけど、ある程度あそこの被写体に明るさがあれば全然問題なく、これで、EM1 マーク3で撮れますね。全然。ただバレエはね、もう全体的に暗くて動きが速すぎるけんね、
これだったらちょっとあんまりよろしくないね。まあちょっと、レンズ使うてなきゃわからんよ。私でも70、300回、150回ね。40、150か知らんけど、第三元になるじゃないですか。F2.8 の。レンズ使えば300にしとっても F2.8 だけ、まあちょっと2段ぐらい落ちるんかいね。あれだったらまだ、チーター円かもしれんし、ちょっとね、なんとも、わからんね、やってみんと。ただ、私が今回あの、その、中にね、第3元の、150でフルサイズ換算300ミリのやつよね。分の F2.8 のでやってないけ、まあ、なんとも言えんのんじゃけど、まあ、ただ75の F1.8 で、やったらええかな思っても、ちょっと暗いね、やっぱり。あれで暗いことはちょっと、どうかな思うね。まあ、動きがね、遅うて、明らかに止まってくれるようにやったら、もうこっちのシャッタースピード落とせるんで、そうなると ISO 下げれるけ、もう全然問題なく、これで撮れますよ。結局、いつ動くかわからんし、シャッタースピード上げにはいけん思うんで、苦労しとるだけで。だけどね、ポートレートはもう簡単、楽勝ですよ。暗くても。ちょっとバレエは、もう情けないけど全然ダメじゃね。まあちょっと、いろいろ、これからまたやってみよう思うんやけど、まあ、何遍かいろいろやっています。今日はご視聴していただきありがとうございます。